こんな感じで大きくなっています。とてもかっこいいですよね。これこちらが種をまいたものになります。 LED とかを使わなく実際に種まきをする場合のまず時期について話をしたいと思うんですけども、もうそれはですね、はい、皆さんこんにちは。植物を元気に、みんなを笑顔に、花農家のゆうきです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回はちょっとお花ではないんですけども、じゃん、こちらアガベについて話をしていきたいと思います。僕たちのところでもアガベ、去年から種を今まいているもの含めて10万粒ぐらいまいていました。それでですね、アガベを育てるときに注意した方がいいポイントなどね、私のための備忘録も兼ねて、今回は種まきをする際の注意点について話をしていきたいと思います。今回の動画を最後まで見ていただければ、アガベの種まきの時期がバッチリわかるかと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。では早速今日もやっていきましょう。はい、ということで今回はね、こちらアガベについて話をしていきたいと思います。こちらは蒔いた種では残念ですけどないんですが、こちらウイルスフリーで、で苗を海外から購入して育てているアガベチタノタのブラック&ブルーになります。とてもね、このフォルムが綺麗でかっこいいですよね。実際ね、1年前の様子がどうだったかも含めてね、今あるものをねちょっと紹介していきたいと思います。実際になんですけども、こちら右の手で持っているものが1年後にこんな感じで大きくなっています。1年でこのぐらい大きさが変わります。とてもかっこいいですよね。これこちらブラック&ブルー、あとこちらがものによってはこんな感じでグリーングローなんですけども、2頭ね、頭が2個ついているタイプとか、こちらホリダとかもね、見てください、形がとってもいいものが多いんではないでしょうか。やっぱしね、メリクロン成長点培養でクローンを作ってますので、いい形質のものをメリクロン成長点培養で増やしてますので、ちょっと触るの痛いな。こんな感じで見て、あいた、見てもらうとね、この巨子がねとても立派で、こちらのホリダもおすすめです。これもね、1年前はさっきのような感じで、こんな感じでちっちゃな苗だったんですけども、大きくなってます。でトランカートはね、ちょっと生育が遅いので、こんな感じでまだね小ぶりなものが多いんですけども、こちらはリトルシャークになります。あと一室面室がこんな感じですね。見てください、一室面室のこの、なんて言うんだろう、もうぐちゃぐちゃになってて、たくさんねあるものもあったりします。こんな感じで、これはね実際にはウイルスフリーで育ったものにはなるんですけども、実際ね種をまいたものがありますので、そちらに行きたいと思います。はい、こちらが種をまいたものになります。こちらまいたのが5月の28日になります。今日が7月の2日なので、まいてから約1ヶ月経っている状態ですね。こんな感じでね、ちょっと発芽が悪いものもあるんですけども、発芽がいいものもあったりします。こちらがオテロイになります。ずらーっとね、これ全部アガベになります。花以外にもちょっとね、アガベこんなにやって大丈夫かと思うところも正直あるんですけども、ちょっとねいろんなことを挑戦してみたいと思って今やっています。で実際ですね、去年の6月とか去年の10月に9月の下旬かに種まきをして、それがですね2寸6センチのポットに鉢上げしたものがありますので、そちらのビニールハウスに行きたいと思います。はい、アガベのですね実生を2寸6センチのポットに鉢上げをしたビニールハウスにやってきました。こちらですね、アガベ一番人気北の田ブルー、9月27日に種まきをして、4月の27日に鉢上げを行いました。それが今こんな感じで大きくなっています。実生っていうのはね、種をまいて育てることを実生と言います。なので種なので、こんな感じで見ていただくと分かりますか。ぷっくりしたものもあれば、こんな感じで尖っているものがあったりとか、コンパクトですけど巨子がとても立派なもの、色もねグリーン系のものからこんな感じでちょっとねブルー系ダークっぽいようなものまであったりとかします。ちょっとねたくさん巻きすぎちゃったぐらい巻いてますね。
これ全部下の田ブルーの実生になります。ほんとね、個体差が結構あって、この中からねいい個体は選んでね、選抜ができて、自分のねオリジナルじゃないんだけども選抜個体ができたら嬉しいなと思いながら育てていたりもします。まだまだまだあるな。で、次にあるのがこちら、今人気があるオテロイ、オテロイになります。こんな感じね、下の他ブルーに比べたらちょっと生育が遅い感じをオテロイの方がするかなっていうような感じですね。ただ見てください、ちっちゃいんですけども、このね巨子どうなるかちょっと楽しみですね。将来がね、こんなものがあったりとか、いろんな大きさのものがあります。で、ずらーっとこんな感じで育っています。実際ね、種から育てて僕がね注意した方がいいことがね、10万粒も撒けば分かってきたので、それをね今から皆さんに共有していきたいと思います。まだ鉢上げしたのはどのくらいだろう、まだ2万あるかないかかなと思いますし、実際にね去年のこのね10月に撒いたもの4万粒ぐらい撒いてるんですけど、鉢上げできたものが1万5000ぐらいしかなかったりします。やっぱね時期がね大事だったりするかと思うので、その辺もね今から話をしていきたいと思います。人間チャンネル、はい、ではね実際にこちら未生のアガベを育てる時の種まきの時期だったりとかポイントについて私なりに話をしてみたいと思います。まず実際に10万粒ぐらい撒いて思ったことなんですけども、LED とかねそういった室内に環境が整っていさえすれば、多分季節関係なくいつでも撒いても問題ないかと思います。ただ私たちのように生産で行おうとした時に、全てのビニールハウスを LED をつけることなんか結構難しいし、結構ね光のね強さも要求されるかと思いますので、現実的にはないかと思います。なので私が今からお伝えするのは、そういった LED とかを使わなく実際に種まきをする場合のまず時期について話をしたいと思うんですけども、もうそれはですね4月から6月ぐらいが一番ベストだと僕は思います。なんでかというと、去年の10月種まきをして、やはり鳥取県ね12月1月2月とめちゃめちゃ雪が降るんですよ。なので結構ね10度ぐらいとかに暖房機を焚いてビニールハウスの中の温度を保っていたとしても、日光の光がほとんど入らないので、それでアガベが腐ってちっちゃな赤ちゃんが亡くなって、実際に4万粒撒いたんですけど、こんな感じで鉢上げできたのが1万5000とか1万ぐらいになっているのは現状です。なので自然環境で僕が育てるなら、もう本当に4月から6月に種を撒いて、それを鉢上げをして冬を越すのはねとても大事なんじゃないかと思います。実際に10月に撒く前に6月の下旬かなぐらいに去年撒いているんですね。それは10月の上旬とかそのぐらいに鉢上げをして、ちょっと根をね2寸のポットで張らした状態で2度ぐらいの温度で保っているビニールハウスに入れて、なんとか養生して、ほとんど腐れて枯れることもなかったので、そういったことも考えるとタイムスケジュール的には4月から6月にアガベ種まきをして、鉢上げをせめて10月までにして、年内になんとか根を張らして寒さに耐える状態を作った上で冬越しをすれば、翌年しっかり根を張ってさらに成長してくれるかと思いますので、種まきを LED とか環境が整ってなくてする場合には4月から6月の春のシーズンにしてもらえるといいかと思います。あとお伝えしたいのは、害虫と今の水やりについて僕なりに思ったことを話をしたいと思います。まず害虫について、基本的にはほとんどつかないと僕は思います。ただ一つアザミウマだけ気をつける必要があります。結構ねアザミウマが葉っぱをかじって跡を残しているっていうのがねたまにあったりしますので、アザミウマの防除はしておくべきじゃないかと思います。あと次に水やりについてなんですけども、水やりは僕は思うのは、基本的にはたっぷり灌水したら1週間ぐらいやらずに乾かす、その繰り返しで夏場いいんじゃないかなと思いますし、実際にこのねビニールハウスももうガンガンね太陽光が当たるようにして日よけなどをせずに今管理をしています。こちらとかもなんですけども、実際にはね2日前にたっぷりね水をやりました。で実際に今根がねどんな感じで張ってるかというと、
見えますか？白い根っこがね、綺麗に張ってくれてます。で、大きくしたいので、ちっちゃい時にアガベなんですけど、水を切ってしまうと成長がかなり鈍化して遅くなっちゃいます。株がね、大きくなっているものをコンパクトに締めたい場合は水を切っていただいてもいいんですけども、こういった赤ちゃんの苗を育てる場合には僕の体感なんですけども、定期的にたっぷりね、水をやるのがとても大事になってくるかと思います。逆に土の配合によって保水力がないような土を使われている場合だと、毎日はどうなのかなと思うんですけども、せめて2日に1回とかたっぷり水をねやってあげないと、ちっちゃな赤ちゃん苗は元気に根を張って育ってくれないかと思います。なので私たちも結構ね、保水性が強い園芸培養土をベースにした土を使ってますし、こんな感じで、ここ見えるかな、ここにね肥料を与えたりとかしています。こんな感じでね、4月には結構ねまだちっちゃな苗だったんですけども、今ここまで葉っぱが展開してきているような状態になります。あと日光に関しても、やはり寒冷地で育てるよりも直射日光で育てた方が実際には生育が良かったので、僕は今の時期とかこれからの7月8月も直射日光がガンガン当たるようなところでね、このちっちゃい若い苗を育てたいと思います。ただ、さっきのまだねちっちゃな本当に赤ちゃんのプラグに入っているような苗に関して言えば、一回ワンクッションを置いて日よけなどがあるようなところで根を張らした後に、日よけなどを取って直射日光がねガンガン当たるようなところに置いてあげないと、急に環境の変化で枯れてしまうっていうことがあるかと思いますので、ケースバイケースで調整をしていただく必要があるかと思いますので、これが正解だって言い切れないのがちょっともどかしいところだと思いますけども、僕なりにまとめると、まずね、種まきについては4月から6月の春の時期で、実際に植え付けた後の管理としてはたっぷり水をやってしっかり乾かすのを繰り返しして、僕の感覚的にはですね、1週間に1回ぐらいですね、たっぷり水をやってあげるといいんじゃないかなと思います。で、しっかりねそれに合わせて置き肥をやったりとか、液体肥料も定期的に与えてあげた方が、肥料を吸って赤ちゃんの苗がぐぐっと大きくなりますので、そんな感じで管理をしていくと、これから立派なねアガベになってくれるかなと僕は思ってますし、実際ねちょっとそれじゃうまくいかないよっていうようなコメントがあればですね、コメントで逆にアドバイスいただけると僕も勉強になりますので、ぜひコメントももしあればよろしくお願いします。はい、ということで今回は実際に種まきをして私が気づいたことについてまとめてみました。去年か一昨年ぐらいから初めて育ってきていますので、実際に育ってみて分かることとか、こういったところを管理として注意しないと大きくならないんだなとかね、いろんな発見もあって僕なりには楽しくできているかなと思います。実際ね、花以外にもいろんな植物あるので、これからもどんどん挑戦していきたいと思いますので、もしねチャンネル登録まで園芸ガーデニングが好きな方は、ぜひチャンネル登録をポチッと押してもらえたらとても嬉しいです。今日はこれでおしまいにしたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。また見てください。バイバイ。